何にも変わらなくてもとてもシンプルで、とにかく僕たちが作ったグループを世界中のチームで使ってほしいなと。で、あ、サイボーズを使い始めたらチームワークが良くなったっていうふうに言ってもらえたら僕たちは嬉しい。基本的にやりたいのはそれだけなんです。別に売り上げいくらでもいいです。正直利益いくらとかもあんま関係ないですよね。とにかくまあそうしたいなと。でそのために人事制度も作ってるし、そのために売り上げも上げてるし、そのために利益も上げてるし、そのために人も採用してるし、それだけなんですよね、はい、それはもうこの 5,6 年ずっと変わってないことです。でみんなにもそれを言ってるし、はい、だから、ね、人事制度入れるとね、みんななんか時々ね勘違いする人がいるので僕毎回訂正するんですよね。この間ウルトラワークって言ってどこでもこう何時から何時まででもどこでも働ける制度とかいるんですが、すごいなんか なんでしょうね、まあ、社員のことを考えてくれてありがとうございますみたいなこと言われたから、いや違うと、社員のことではなくてもグループや世界一になるために普通に出勤するよりももっと効率のいい働き方を編み出してくださいと。で普通にね9時に出勤してきてこう6時ぐらいまで働くっていう、まあ、この形でもいいけど、この形だったら多分他の会社もやってることだから、もっと僕たち新しい働き方を生み出してもっと効率を上げてほしいと。でそれが僕のメッセージ でそれがそのみんなの働きやすさにつながっていればなお嬉しいと。あくまでも僕たちのグループ屋を世界中の人に提供するためになってるよっていうのを繰り返し繰り返し言っとかないと。もうなんか毎日のように独り言でつぶやいてるんですよ。この前もこれ僕は厳しくするためにやってるからと。いやこれね結構厳しい話なんですよ。だってあの朝9時に来て6時に帰るっていうのを全社員に徹底している会社だったらみんな悩まなくていいわけですよ。何時に来て何時に帰るか。でところがサイボーズの社員の人は考えろって言われてるわけですよ。でそのまあ、普通に9時に来て普通に6時に帰るのはこの野郎みたいな制度になってるわけですよ。でもっとあの新しい働き方を生み出せと。でそれを自分で選択しろと。で選択した結果の責任は取れって、こんなあの制度なんですよ。だからそのよくあのなんか働き方が楽になりそうとか言われるんですけど、僕としてはそんなふうにはあんまり思ってなくて、でサイボーズの社員は自立を求められてる。でそういう制度をどう使うのか。要は育児休暇も6年間休めるわけだから何年後に戻ってきてもいいわけだから、普通1年とか1年半だから、まあ、そのタイミングで戻ってくるじゃないですか。でサイボーズの場合はもうこう6年間行けちゃうので、どこで戻ってくるかも自分に選択肢が与えられるわけですよね。でそれ選ぶのはなかなか大変、勇気がいることですよね。今この戻っていいんだろうか、もうちょっと子供の近くにいた方がいいんじゃないだろうか。でそこ選択があってやっぱ選ぶ責任、私はあの社員にとっては厳しいものだと思ってますけど、なんか確かに1年半だと短いなと思ったので、じゃあどれぐらいがいいですかみたいなママさんに相談したら、まあ小学校上がるぐらいって言ったんで、じゃあ6年ってそれぐらいのノリですよね、はい、今最長が4年8ヶ月で、はい、戻って来られた方がいますけどね。彼女が今最長記録です。一番大事にしているのは公明正大っていう要素なんですね。それは、まあ、平たく言うと嘘をつかない、隠し事をしない、悪いこともあまり、わからないことはわからないと言える。でなぜそれを大事にしているかというと、それがない人はどれだけ才能があってどれだけ成果を出す人であってもやっぱり一緒に働くのに不安がありますよね。この人本当のこと言ってるんだろうかって常にこうあの警戒しながらその人と働かないといけない。なので一番大事にしているのは公明正大、もう知りません分かりませんよ、まあこうまあ、堂々と言うとね、お前もちょっと勉強しろよって言いたくなりますけど、ただそれをあの隠さずにちゃんと言えるっていうのがまず一番大事なことです。であと生き残っていけるって言われますと、あのやっぱり一個強みが欲しいですよね。私はこれができます、はい、あのチームワークというのは役割を与えられるっていうことをですよね。なのでチームに入って何らかの役割を果たせるためには何かの強みが必要で、私これができますっていうそれが言えることがあのチームに起こしてもらえる条件になりますよね。
なのでその何かのスキルを磨く、もう自分で決めてこれが向いてるに違いないと思って、で徹底的に磨いていくというのが生き残る重要な条件かな。